はい、どうもねです。今回なんですけども、久々にコンビニシリーズをやっていこうと思います。お久しぶりでございます。ショート動画とかちょこちょこ上げてはいたんですけど、夏いろんなところ旅しまして、素材はめちゃくちゃ撮ってるんですけど、編集が追いついていなかったりとか、ちょっと体調崩しちゃって、1、2週間お休みしていた時もあったので、それまでちょっと久々の投稿になっております。でもね、いっぱい撮ったりとかしてるので、そちらの方も楽しんでもらえればなと思います。いずれちょこちょこ上がっていくので。では、早速食べていこうと思います。いただきます。まずは久々にローソンのブランパン食べていきます。マジで久々。めっちゃ味、やっぱりシンプル。続いてハラペコカービィのリンゴパン食べていきます。中はこんな感じでございます。リンゴジャムにホイップが入ってます。ちょっと量少なめかもしれん。食べてみるともっちもちで、リンゴジャムの存在感強くて美味しい。ずっしり満足感ある。シナモンかけて、絶対シナモンは美味しい。これ冷やした方が美味しいかもしれへん。続いてお芋のパンを食べていきます。こんな感じでございます。お芋みたいな形のパンですね。芋のあんがめちゃくちゃさつまいも感を感じます。結構ね、持ってもそうなんですけど、ずっしり重量感感じられるので、1個でだいぶずっしり重ため。続いてしっとりスイートポテト蒸しケーキを食べていきます。去年も出てましたね、これ。割ってみるとこんな感じ。ふんわりとした蒸しケーキです。香りがめちゃくちゃいいよ。さつまいもの優しい風味がふわーっと広がって美味しい。スイーツ系をなし舌触り。続いてクッキーチョコパイを食べていきます。こんな感じ、ダイスのチョコレートがパッと見ぎっしり入ってるように見えます。ちょっと冷やしてから逃走したんですけど、外はさっくりしてて、ちょっと温めすぎたからひんやり感はちょっと効いてるけど美味しい。続いてとろけるクリームショコラを食べていきます。こんな感じでございます。ホイップが出てきました。ホイップはしっかり甘めです。上にガトーショコラとかちょっと乗ってて、下の方がねチョコプリンとかチョコガナッシュが入ってるみたいです。ここからはローソンに戻ってバター香る塩パンを食べていきます。結構ずっしり系です。今回はそのまま食べていこうと思います。バターの香りすごいよ。空洞がすごくてバターの香りがじゅわっと広がります。結構ずっしり系、温めたらもっと美味しくなると思う。そのままでもバターのじゅわっと加減がね楽しめますよ。
続いてミニチョコクリームパンを食べていきます。6月ぐらいに5個から4個リニューアルしたやつです。カロリーは薄皮チョコパンの4個入りより高いんですけど、重量的には少し気持ち軽いかなって感じ。以前の5個のやつよりチョコクリームと生地が一体感が増して吸い付く感じです。続いて口どけショコラクレープを食べていきます。いつもとねちょっとブラックな色になってます。こんな感じでございます。じゃじゃーん。チョコ感が増してめっちゃ濃厚なショコラ感というか、もっちりしてて美味しい。個人的にはこっちの方が好き。食べ応えもしっかりあります。もうクリームがたっぷりなんですよね。続いてプレミアムロールケーキの濃厚ショコラを食べていきます。こんな感じでございます。見た目は美しいホイップ系かな。じんわりとした口どけのペーストのチョコホイップって感じ。外側に行くほどチョコの種類が変わってます。続いてコクフワツインシュ濃厚ショコラを食べていきます。 80g ほどあります。ずっしり重量感ある。めっちゃふわふわ濃厚。食べかけで申し訳ないんですけど、こんな感じですね。めっちゃ滑らか濃厚なチョコ。続いてリンゴ2分の1個分のアップルパイを食べていきます。久々の登場でございます。めちゃくちゃずっしりこいつ。これはちょっとやばいよ。めっちゃリンゴ丸ごとゴロッと入ってる。美味しい。シナモンかけていただきます。シナモンとね中のカスタードが合いますわ。美味しい。マジリンゴ。ではラスト、とろけるショコラを食べていきます。めちゃくちゃ濃厚な感じ。プルプル。一番上が濃厚なチョコソースで、その下はなんかチョコプリンみたいな感じ。しっとりじんわりとしたちょっと濃厚な滑らかさ。ほんまにとろける感じ。結構ずっしり重ためですね。ごちそうさまでした。はい、ということで今回は久々にコンビニシリーズを食べていったんですけど、13品とはいえめちゃくちゃ濃厚系が多かったので、もう大満足。もう十分お腹いっぱいでございます。久々にこういう撮影をしたんですけど、今回ほぼすっぴんではあったんですけど、夕方やしいいかなという感じでちょっと軽めにしてやっていきました。久々にやっていって、ちょっとこんな感じだったかなとか手探りな状態でやっていったんですけど、また食べに行ったりとか、ショート動画の動画も合わせて投稿していくと思うので、これからも温かい目で見ていただけると嬉しいです。本日もご視聴いただきありがとうございます。この動画がいいなと思ったらチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。では次の動画でお会いしましょう。アンヌでした。バイバーイ。